全国のマリオメーカーファンの皆さん、スラマッパギー、どうもちはやです。マリオメーカーの実況やっていきたいと思います。まずは50秒スピードラン、楽しくやろうということでいきましょう。まずアップですね。ランニングランニング準備体操ランニング。あっ、投げるよね。そうだよね。持って、ここで投げていいのか。投げるタイミングはどこでも大丈夫だね。大丈夫だ。オッケー。しゃがむ？オッケー、しゃがんだり、あー、ピンコ取れなかった。これはだいぶロスだな。あー、間に合わないのか。なるほどな。時間取られそう。あっぶねー。けど三段ジャンプじゃないのか。全然いいんだ、このあれ。あー、ただロスだな。ドンってやって、蹴っ飛ばして。ジャンプしなくて大丈夫だった。パウだった。土管に入って、左に走って、右に走って、コイン回収して、ジャンプして、ここもこうか。今のギミックあれだな。理解してないとやばいな。まあ、変な話、スルーでもいいわけなんだが。左投げていいのかな？どう入るのか。で、右に行って、ここスピン抜けして、鍵入って、で、もうゴール、オッケー。ちょっとなんか、普段の50秒、普段やってるスピランとはちょっと違った感じのスピランでしたね。なんか斬新で新鮮だった。もうちょっとアップしたいよね。ベストタイムが23秒だから、まあ25秒くらいでクリアできるかな。30秒スピラン参りましょう。一発クリアできたらイケメン。左端だけ。ここがスピンだ。で、右戻ってここもスピンだ。オッケー、鍵戸入って、ここは何もないかな。パウどうする？持ってく？いやー、なんすか今の。さっき NHK の人が来てさ、ネットとかでは見たことあったけど、その集金のための、そのなんか書類とか書かされたわ。本当にあんだね。今までなかったからびっくりしたわ。一応拒否できるらしいね。しなかったけど。支払いを拒否することももちろん可能らしい。めんどくさいよな。いろいろ書かされてさ、反抗してさ。集金するのはいいから、その手間をさ、もう少し何とかしてくれないかなって思ったわ。金取られることより、その時間を無駄にしたくないって思ってね。これ面白そうじゃない？メット上に投げて進んでいく。愛と青春の友達スルーアップ。わあ。あ、なるほど。キノコ振ってくんのか、クルクルしてるから。で、今度は、パウを叩く。はい。はい、オッケー。パウを叩くっておかしいね。パウを使って右に進む。でも、今度はこれを上に乗っけて、お怒り状態にして、踏みつけて、クラウンに乗ると。で、右に進むと。これは何すかね？わかんない。こう行くこともできるけど。とりあえず叩いてみようか。あー、上？違うな。これ、こうだな。あ、ミスった。難しい。こうでしょ。で、ツタだな、多分。やっぱりか。で、まあ一応こういけますよってことですね。なるほど、なるほど。まあここはガバガバだったと。今度は、何も、これを叩いていく。叩いていく。で、パウが落ちてくる。パウ使う、パウ使うと。いいね、楽しいっすね。素晴らしいコースだ。今度は何だろうな。あ、外した。まだね、これは、お、ほ、あ、全然、ちょ、待って。向いてる方向と全然違うところに。これ叩いて、これ叩くことで、お、なるほど。それで出てくるようになるのか。逆に、あのブロックがあることで、土管の効力を無効化することができるんだね。その仕様は知らなかったな。これなんだろう。あー、なるほど。ここは普通に中間行くようだ。ここは？ここも？ありますよと。で？
まあ全部叩く必要はないかな。と思ったけど、叩いた方が良さそうだね。めんどくささを考えると。ん？ないとこもあるっぽいな。さすがにこれ走っていくのは厳しいもんがあるよな。ほっほっほっ。一個ずつ乗ってこ。あ、ここ隙間ってやだ。オッケー。はい、はい、はいと。わー。三つ流しましょうねってことこれ。すっげえむずくねこれ。ここですら難しいのに。これで一つじゃん？あ、でもなんかね、一番上はめんどくさそうだけど、あとの真ん中は、真ん中と下は大丈夫そう。お、ラッキー、上勝手に行ってくれた。多分上が一番難しいと思う。オッケー？ヘディングかまして、あ、待てよ。これヘディングかますっていう手があるな。あ、さすがにちょっときついのかな？あ、そうだね。残念。じゃあここやっぱり素直に上だな。こうだな。で、ズドーン。で、道ができて、おっさあ、今度は、これか、叩くのか。結構カツカツだよってことだよね。一番右のやつとかいけるんだな。タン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 。はい！全然きついよ、これ。今のもダメか。これジャンプして投げなきゃダメだから、そのことも考えてやんないとダメだね。ここ！よし、オッケー！オッケーオッケー。次はどうする？もうこれも、でも2番目と同じか、考えるのは。割と適当にやってもいけそうな気がするわ。1回メット外したわ。あ、かぶっちゃうね、かぶっちゃうね。結局かぶっちゃう。割と適当にやってればクリアする説。オッケー3番目は割と適当でも良さそう。ほっ、上飛ぶと？ん？あ、そっか。逆だ。違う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 。ズドン。持って飛ぶんだ。で、持って、ボーン。で、もう一回飛んで調整。ほっ、ここ！オッケー！これでも先進めねえな。よいしょ。そっか、羽状態を多分なくしたかったんだろうな。そうだな。これ、いけるの？いけちゃうんすかこれ。端っこだといけるとかそういうこと？でもなさそうな気するけど。あ、いけるんだな。ちゃんと叩けばいけるらしい、これ。意外だな。今のダメなのか、逆に。オッケー。ど真ん中叩くといいのかな？パウの。多分そういうことなのかな？ん？鍵ないっすよ？ 3 分の2中間かな？めちゃんこ長いっすね、これね。まあ、適当に、投げておけばってことかな？オッケーオッケー。え、これ5枚取んの？めっちゃきつくね？あ、最初の方はね、まだ。適当にやっててオッケーだけど。一番手前は、こんなもん？ああ、そうなのか。じゃあ、ここ？うん、なんかやったら飛んでったな。いや、一番手前きつくねえすか？あ、そっか。投げる位置調整すりゃいいんじゃね？うわー、なんかやたら右飛んでったな。ちょっと待って、どういうこと？いやー、今の手前いかないか。ほい。いやー、むずい。いや、一番右届く気配ないっすけど。ほっ。おいた、一番右。オッケー。一番右はいいよな。一番左だろ、どう見てむずいの、これ。ああ、待って、いかなかったわ。斜めに落ちていく感じ。これ、これ、これ、これ。これだ。なるほどな。一番右逆にどうすんだったっけな。オッケー、いった。よっしゃー。戻るんだっけか？違う、土管入るんだ。土管だ、土管だ。戻るんだ。いやー、これは、難しいな。一番手前がすげえ難しかったわ。どこで投げるか全然わかんなかった。え、これまだ続くのか？
オッケー、鍵は取れた。多分一番下のやつも鍵があるんだな。けど、ブラックパックがいなくなっちゃったから、じゃあ、パウがなくなっちゃったからダメだったんだ。で、もう一コース、もう一つ延長コースがあるっぽいね。一回の甲羅でパウが二つ壊れちゃうことがあるから、これはまた目が痛くなりそうなコースだな。今日は曇り。とても曇り？超曇りのようです。うお、半端ねえな。割と上の方にゴールあったな。あ、てか時間ねえんだ。危ね。え？どうやってクリアすんのこれ。いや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 、クリアできなくないこれ。え？隠しっすか？いやー、ないっすよねー。おっとっとっと。一番下の右確認するね。いや、ないっすよねー。ないっすよねー。え？どうやってクリアするこれ。クリア法がわかんないわ。クリア法わかんないね、これね。ジャンプで届く距離じゃない。ガリガリの右下も抜けられない。で、隠しも、あとはもう隠しぐらいしかなくない？選択肢が。ん？これだ。この下に雲がある。どれくらいだろう？覚えよ。切れ目が1、2、3本目？ 1 本目、2本目、3本目？あ、あれ？もう1本だったか？あ、たたたた、オッケーオッケー。これ乗れる？あ、待って、これだと乗れないね。オッケーからの、間抜け、オッケーおークリアできないと思ったらそういう仕掛けだったか。たまに漢字とかでさ、こういう間違い探し系あるよね。すげえ難しいやつ。その系統のコースだったね。1万回ダメでも1万1回は何か変わるかもしれない。パッと見難しそうだけどいけるんかなこれな。多分クルーン入れないとダメだよね。これ抜けれんだな。おお、いけた。おお、素早くクルーンしようとすると壁キックがスピンになっちゃうんすよ。多分スピンだとダメで、普通の壁キックプラスくるんだね。じゃないと多分いけないんじゃないかな。回転でもいけるのかもしんない。スピンの方でもいけるかもしんない。わかんないけど。おら、親子抜け。あー、なんか親子丼食べたくなってきた。やべ、親子丼食べてー。これ抜けれんの？これ勢いが大事だね。親子抜けだから真ん中だな。ここ真ん中抜けれるんだな。おお、すげえ。で、ちゃんと入んないとダメ、これは。あぶねえ。これ抜けれんだ、知らんかったな。さ、本日もやってまいりました。高評価チャレンジのお時間です。いいねランキング難しい第1位のコースを一発でクリアしたら、ぜひ高評価残していってください。では早速参りましょう。また特殊ルール、中間が1つあるが2つあった場合は、その度に1度2度死んでいいとします。では早速参りましょう。やーぶねーなまさかの強制スクール水着コース来たね。ただ難易度的にはそんなにきつくなさそうだね。前回の高評価チャレンジの時地獄を見たからな。あれ普通にクリアするのでさえめっちゃ時間かかったからね。高評価チャレンジとか言ってる場合じゃなかったようなコース引いちゃったんだけど、これくらいだったらなんかいけそう、いけそうな気が、今の当たってないのか、いけそうな気がするわ。運も味方についてるかもしんない。バブルもね、何かにぶつからなければ跳ね返ってこないからね。大砲系は軌道さえ見れてしまえば、これ右来るよね。あぶね。ポジションも、いやそのさ、斜めに跳ね返ったやつがかわせないんだよな。いやー、あかんっすね。これ急にプレッシャー、急にプレッシャー、来たー。
来たー中間これで1回は死んでいいとします。というのもですね、この中間抜けた後必ず死ぬようなギミックがあったりするんですよね。今回はなかったですね。いやー厳しい厳しい当たったか今の苦しいワンワンも大丈夫これ抜けれるあここ抜けいやーほ入れなかった最悪やさだ高評価チャレンジまだ続いておりますまだ大丈夫ですただミスりたくないできればミスりたくない一度あっちまで行ってるからねこれちゃんとジャンプして降りた方がいいねオッケーオッケージャンプして降りた方が確実に入れるからねこれまだ続くんだよねオッケーいやこのギミックきついな想像以上にこれはいける下がね下がめっちゃ怖いガー高評価チャレンジ失敗ここで補充させてくれるのは助かるが、今の黒い玉とかできればかわだ今のはかわさなきゃダメだったのかなり早いからねちゃんと見ていくオッケー危ないっすオッケーですあざっす待って、高評価チャレンジまだ続くんじゃねこれ3分の2中間があったかな俺何回死んだっけなやべ。死んだ回数が分かんなくなっちゃった。上からブロック降ってくるのはどういうあれだダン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 、久々ダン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 大丈夫危ないいあ、食らったかたっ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 たよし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 ここ一発で抜けたのでかいあーもう食らったこれまずいあーでも補充できるいや待って補充させひー補充できなかったマズタン今キモマズタンギャー危ない生きてるこれ生きてる生きてる生きてるおおさあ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 あるあるある全然ある全然あるよっさーん動画最後まで見てくれてありがとうございましたまた別の動画でお会いしましょう